はいどうも、ホルモン島田チャンネルのぶっちゃ島田です。カルビの代替品、レバーの代替品、魚の代替品、カニの代替品、今まで数々の代替品をご紹介してきました。今日は視点を変えて大豆を使った数々の代替品をご紹介します。もしかしたらこれがこれからのスタンダードになるかもしれません。それでは早速やっていきましょう。今日はこちら、相模屋食料株式会社さんが販売するビヨンド豆腐をご紹介します。お恥ずかしながら、今の今まで相模屋さんは神奈川の会社だと思っていました。よくよく調べてみると、なんと群馬県前橋市発祥のメーカーさんです。勝手な思い込みって怖いですよね。裏面を見てみると、しっかりと群馬と書いてあります。群馬の豆腐屋といえば、藤原豆腐店のイメージしかなく、完全にノーマークでした。相模屋と聞いてもピンとこない人でも、ザク豆腐や百式豆腐、ズゴク豆腐は記憶にある人もいるのではないでしょうか。そんな一風変わった商品をたくさん開発している相模屋さんが、現在販売しているビヨンドシリーズを今回はいろいろ用意しました。今までもうちのチャンネルでは大豆を使ったカルビハラミの代替品や、こんにゃくで作ったレバーの代替品、こんにゃくで作った魚の代替品、他にもカニやホタテなど様々な食材の代わりとなる商品を紹介してきました。この相模屋さんのビヨンドシリーズは大豆を原料にチーズや肉、ウニなど様々な食材の代替品を作っています。植物性イコールヘルシーだけど美味しくないという従来のイメージを払拭する美味しさにこだわった商品作りをしているそうです。確かによくある大豆ミートとかヘルシーだけどどこか物足りないんですよね。というわけでビヨンド豆腐とはどんなものなのか実際に食べてみましょう。いただきます。今日は日本ビール株式会社さんが販売する忍者ラガーのノンアルコールを飲んでいます。日本ビール株式会社といえば以前紹介したノンアルコールの龍馬1865が有名ですね。こちらの忍者ラガーは日本初のハラル認証ビールテイスト飲料です。ハラルはイスラム法において合法なもののことです。最近食料品などでも増えてきてますよね。近所の輸入食材のお店とかはハラル認証のマークがよく書かれています。アルコール 0.000% と限りなくゼロに近いです。ロースト麦芽を使用することでコクと甘みが味わえます。ノンアルコールですが休館日などに飲むなら十分満足できる一本です。それではまずはウニのようなビヨンド豆腐を食べてみましょう。袋から出すと見た目は完全にかぼちゃのプリンです。蓋を開けるとよりプリンっぽさが際立ちます。匂いは出汁の効いた茶碗蒸しのような香りです。舌に乗せた時の食感はウニとは別物ですが、潰した時の滑らかさと磯っぽい香りはウニっぽさを感じます。後味は豆腐の大豆の甘みが残ります。海苔に乗せて少し醤油を垂らして食べてみましょう。これが正解ですね。ウニっぽさが引き立ちます。海苔の磯っぽさがプラスされ、醤油の旨味と合わさることで一気に完成します。ウニの生臭さがない分食べやすいかもしれません。次は肉々しいガンモです。焼くと美味しいと書いてありますが、まずはそのまま食べてみましょう。袋から出すとこんな感じです。見た目は肉っぽさがありますね。カットしてみましょう。中もハンバーグっぽい見た目です。ガンモドキといえば日本の元祖代替品といっても過言じゃありませんよね。元々の名前の由来はガンの肉に味を似せて作ったからという説もあります。これ何って言われたら豆腐ですね。すごく惜しいです。ひき肉のようなほぐれる食感は再現されていて、少し肉が混ざってるような感じもしちゃいます。せっかくなので焼いてみましょう。フライパンに油を引いてガンモを焼きます。全体に軽く焦げ目をつけて完成です。鉄板に乗せて島田のタレをかけてみます。温めてタレをかけることでより肉っぽさを感じられ満足感があります。次はブロックのチーズタイプのビヨンド豆腐です。見た目は完全にチーズですね。低脂肪豆乳を使用し、乳製品は一切使用せずにチーズを再現しているそうです。まずはカットしてそのまま食べてみましょう。チーズっぽいですね。酸味があってチーズの発酵した感じが再現されています。チーズも色々な種類があるので、こんな感じのチーズもありそうですね。例えが下手で申し訳ないですが、豆腐にマヨネーズを混ぜたような味です。これ自体は卵も入っていないので 100% 植物性です。クラッカーに乗せて食べてみましょう。
このクラッカーの塩気とビヨンド豆腐の酸味とまろやかさがよく合いますね。次はビヨンド豆腐のピザシュレッドです。先ほどのブロックタイプとは違い、こちらは細かくカットされています。匂いはさっきのブロックとほとんど同じです。味もブロックタイプとかなり近いです。細かくしただけですかね。バゲットに乗せて焼いてみましょう。しっかりと溶けています。豆腐が溶けるって感覚が不思議ですよね。これはチーズですね。言われなかったらチーズだと思っちゃいます。伸びる感じは少ないけど、しっかりととろけてチーズみたいです。これはアレンジ次第で色々な料理に使えそうです。牛乳アレルギーとかの人もこのチーズなら使えるかもしれません。これはレベルが高いです。最後はビヨンド豆腐ナチュラルです。これはマスカルポーネのような豆腐でオリーブオイルや蜂蜜をかけて食べると美味しいそうです。見た目は豆腐ですね。匂いは豆腐です。味は豆腐です。これはきっと豆腐ですね。すごーく滑らかな豆腐です。口の中でとろけるような食感です。口当たりはデザートのような上品さがあります。蜂蜜をかけて食べてみましょう。なんかプリンを食べているような感覚です。デザートとして食べるのもありかもしれません。これからの大豆を使った代替品にも期待です。今日も美味しかったです。ごちそうさまでした。はい、本日の動画は以上です。最後までご視聴ありがとうございます。ビヨンド豆腐いかがでしたか？もしかしたら100年後、200年後は全く違った食べ物を食べている可能性もありますね。自分たちは群馬県前橋市と高崎市でホルモン島田というホルモン屋をやっています。群馬には美味しいお肉を食べられるお店がたくさんあるので、もし群馬に来た際はいろいろ探してみてください。この動画がいいなと思いましたらチャンネル登録、高評価よろしくお願いします。